皆さんは最古のマイクラサーバーと聞くと何を思い浮かべますか？おそらく多くの人は世界最古のアナーキーサーバー 2B2T や最も秩序の保たれたサーバーフリードニアなどを思い浮かべると思います。実際ギネス記録に登録されている最古のマイクラサーバーにはマインクラフトオンラインフリードニアという文字があります。 2B2T やフリードニアの大きな特徴としてサーバーの設立以来一度もリセットされていないという点がありますが、実はこの2つ以外にも現存する創設以来一度もリセットされていない最古のマインクラフトサーバーが存在します。それが今回紹介するノビレンです。このノビレンというサーバーはマイクラのマルチプレイがリリースされた2010年8月4日の水曜日10時12分39秒に設立されました。そしてその創設以来マップは一度もリセットされることなく2010年から13年経った現在も存在し続けています。今回はそんな知られざるマイクラ最古のサーバーノビレンを皆さんに紹介していきたいと思います。突然ですが皆さんは GMO の提供するコノハ4ゲームを知っていますか？初期費用なし月額483円から使えるマルチサーバーでたった3ステップでマイクラのマルチプレイができてしまいます。長期プランならさらにお得に簡単に自分だけのマイクラサーバーが作成できます。サーバーのモッド追加も簡単なマイクラ 4G サーバー機能も実装。さらにマイクラサーバーだけではなくラストやアーク、テラリアなどの人気ゲームにも対応してます。今ならリリース記念で最大1ヶ月無料800円のクーポンキャンペーン実施中。概要欄から確認してみてね。コノハ4ゲームで理想のサーバーを作成しよう。はい、ということでこちらがねノビレンのサーバーマップとなってます。結構こうやって見る感じ13年動いてた割にはもう開拓がねほとんどされていないっていう風な状況ですね。でここら辺とかちらほらなんか街らしきものはね見えるんですけども、 2B2T やフリードニアのようなとんでもない発展をしてるわけではなく、発展してると言ってもねここら辺のスポーン地点かな、そこが一番発展してるような感じになってます。ここになんか日本のキャラクターっぽいものがありますね。でね、おそらく世界最古のサーバーって聞いて皆さんノビレンも世界最古の一つだよっていう風に出てくる人ねほぼいないと思うんですけども、 2B2T やフリードニアと同じく13年間一切リセットされていないそのまま残っているサーバーにもかかわらずとてもね知名度があまり高くないんですよ。現在もリアルタイムだとあんまり人が入ってないようなサーバーなんですけども、それでも13年間ずっと開き続けているこちらのサーバースポーン周りとかはなかなかすごそうなものも結構ありますね。 これとかすごいね。はい、ノビレンのねウィキがありまして、そのウィキによると観光地としてスクエアビル、堕落の軍団、空の島々、パークビル、モッドトピアなどなど結構観光地的な街みたいなものが存在するっぽいですね。堕落の軍団ってなんだって感じなんですけど、あまり知られていないサーバー、そして、ね、ちゃんとね13年経った今それでもねこうちゃんと更新されているっていう風なそんなサーバーになってます。2022年の2月までホワイトリストだったんだね。今回はねこちらのノビレンに実際に入って第3の世界最古のマイクラサーバーの文化や建築に触れていきたいと思います。はい、ということで来ました。こちらがねノビレンサーバーの最初の部分かな、矢印こっち見ろと。ルール1、 Don't be jerk、 No cheats、 Dupe、 Hack、 Grief、 Stealing、 Shurls、 Hate speech などなど、まあ、つまりあれですね、 2B2T で OK とされてることは全部やっちゃダメだよと、まあ、普通の生活サーバーという感じなんですね。でサーバーカレントリーランニング 1.19.4、もうちゃんと最新版にも対応してるっていうね、そんな13年経った今でも、まあ、気を使ってくれるっていうね。フリードニアや 2B2T は 1.12.2 止まりですからね彼ら。なのでこのサーバーねもうずっと更新してくれると、はい、タイプ QSMP で SMP ワールドに行けると、で Q クリエイティブでクリエイティブワールド、こっちにも行けるようになると。じゃあとりあえず QSMP 行きましょうか。はい、来ました。こちらね SMP サーバーです。お、人いるね。人いるんだけど。ちょっと挨拶してみよっか。ウェルカム。原住民いるぞみんな。もしかしたらね、この人、13年間やってる長老みたいな人かもしんないね。お、ロブス。ロブスこんにちは。NPC かこれ。NPC っぽい。How to leave lobby。ちょっと一旦わかんないんでね。教えてもらいましょう、これ。ロビーから出る方法。The waterfall in the middle, the diorite portal which will take you a random area. あ、いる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 。いる、はい、はい、こっちこっちこっち、こっちこっち、こんにちは。Here does sing.
ここがそうなんだ。ここで、ここ行けば行けるってこと？なんかめっちゃ説明してくれてる。優しいな、ゴン。この世界の友達だな、僕らは。やっぱ13年前から変わってないから、スティーブなんでしょうね。スキンも。しかもこのなんかチェーンの装備。これ珍しくないか、こんな。今時。If you right click sign, you will be teleported to the surface. OK。今、サーフィスした。こんにちは。あ、これさっき見えてた。ま、おぉ。Well, I will have to go soon. I have not much time. Oh.OK. Thanks. これ言っときましょう。とりあえず、ゴンにはね、時間が残されてないみたい。リアルでね、追われてるんですかね。あ、でもいっぱいいる、なんか人が。R ボット。この、なんか最新じゃない？結構。本当に13年前からあるサーバーなの。なんか最新の AI 搭載なんですけど、おー、乗れた！乗れた、なんか。原住民に乗れたよ。この筋肉マッチョマンに。えいっ！何が起きた、今。ちょっと、やばいですね。こいつ、海に連れてって。僕を殺そうとしてないか、なんか。危な。これ AI の反逆かもしれないな。やっぱ最古のサーバーだけど、こういうところだよね。AI これから反逆するかもしれません。それをね、教えてくれてる、そのサーバーなのかもしれない。ゴンとバグベローがサーバーにね、たった二人いるっていう。彼ら何してるんだろうね。僕と同じように、ちょうど観光に来た人たちなのか、それともなんか本当に暮らしてるのか、どっちなんだろうね。あ、ありました。これあれですね。さっきの萌えですね、萌え。萌えもちゃんとあると。いいね。あ、銅の建築。ここら辺全部が昔に作られたわけじゃなくて、銅が導入されてから、アメジスト銅が入ってから作られた。結構ほやほやの建築もある。ノビー。ロゴマークもありますね、ちゃんと。ノビー。じゃ、まず、この世界で、とりあえず、矢向いちゃいますか。君。分からせるわ。生物学的にどっちが上か。これが僕が上と。あああったあったあった。危ね。これなくなったらね、人もいないから、ちょっと、なんかくださいとも言えないし、危ないとこだったよ。結構夜は野蛮な感じなんですね。どんどんやられる。頼む。助けて。誰かのお家っぽいな。ああちょっと見る感じあれですね。ここら辺ディズニーっぽい。ディズニーのあの、でででででみたいな。わかる？ディズニーシー感あるよね、ここら辺。ディズニーシーを、ここに演出してると。で、びっくりもできる。これ、アトラクション要素ですね、アトラクション。夜やばいな。想像以上にやばいな、夜は。今回ね、このノビーで、いろんな建築をね、見ていきたい。さっきのドラゴンとか生で見たいよね。お、なんか新しい王国出てきた。あれですかね、ディズニーの美女と野獣の山みたいな。はい、ということで、ここが別の街。さっきのロビーの街とは別の街に着きました。あそこにすごいなんか大きな城あるね。やっぱあれ、ベルが住んでるお城かな？美女と野獣の。なんか美女と野獣エリア、こんな感じの山生えてるよね。ディズニーの。これ誰かのお家が、あ、もしかして、ストレージアクティブ、スラッシュディアル。なんかやると、自分だけのポータルが開いて、いけるみたいな、そういうプラグインか。ということで、とりあえず、美女と野獣エリアの城に着きました。中入れないのかな？中とかないのか？あー、多分なんかこの形、あれだな。ポータルがあるっぽい感じするね。所有者しか通れない、ポータルでこう行くみたいな、結構ロマン的な要素があるっぽいですね。誰かの看板たちがある。あ、クリエイティブできる。あ、土も掘れる。ここはもう無保護エリアなんだ。やっとそれっぽい物資取れるようになったよ。よかったー。このまま、何もなしに、ただね、のたれ死ぬかと思いましたよ。まず基本のもの、作らせていただきますか。オッケー。これでどんな原住民が来ても殺して戦うことができます。せっかくなんでね、ここにも僕の印残していきましょうか。昨日 it's here。 すべてのこの 2D 空間と違う、ちょっとね、飛び出た 3D に僕のサイン2個ほど。 OK、 日野 is here、 日野 is here。 これで分かることでしょう。あ、日野さんが来たんだ。海外勢にもね、日野さんが来たって分かることでしょう。このままドラゴンのいる街、そっちにね、向かって歩き出していきたいと思います。はい。ということで、とりあえずね、ちょっと死んじゃって、ダイヤ剣、その他もろもろ、全部一文無しになりました。終わった。この世界でね、多分生きていけません、これ。で、ご飯もね、作ろうにも作れなくなっちゃって、完全罪状態になったんで、助けをね、こうと、いろいろとやってみたんですけど、このゲート、どうやらね、このゲートがアクティベートされて、入れるっぽいんだけど、ガチでわけがわからなくて、向こうまでね、歩こうにも、もう一生歩けないし、ちょっと終わりましたね。このユートピアにて、僕は詰んでしまったのかもしれない。誰かの助けを請わないとね、ちょっと生きていけないです、これ。あ、やばいやばいやばい。これ生き物だったんだ、君。やばい！こんなスポーンでも殺されるのか、僕は。今後みんなが見たかったら、ちょ、頑張ってね、なんとか原住民と交流して、ドラゴン見たいよね。ドラゴンと、そして、クリエイティブワールドの方を皆さんに、今後紹介していきたいと思ってます。もしこのノビレンやってる方いましたら、どうにか、
僕の支援をしてくれると嬉しいです。グッドとかすごい和やかな場所だけど、新規で生きていくには結構過酷な世界なのかもしれないな。